踏んだ娘。昔昔、インゲルという貧しい家の娘がいました。インゲルはとてもきれいでしたが、わがままで見えっぱりな娘でした。ある日のこと、大きくなってお屋敷で働くようになったインゲルはご主人様に言われました。久しぶりに家に帰ってお父さんとお母さんに顔を見せておいで。そうですね、私こんなに綺麗なんだもの。ご主人様はインゲルに白いパンを持たせてくれました。インゲルが家に向かって歩いていると、泥沼がありました。このまま進んだら靴と服が汚れてしまうわ。インゲルは泥沼にお土産のパンを投げ込み、その上に足を乗せました。するとどうでしょう、インゲルは泥沼の中にパンと一緒にズブズブと沈み込んでしまったのです。真っ暗な沼の底についたインゲルは、こんなところ痛くないわ。ですがパンが足にくっついてしまい、逃げ出すこともできません。そこへ悪魔のおばあさんがやってきて、インゲルを見るとにやりと笑いました。ひひひ、なかなかいい娘じゃ。わしがもらっていこう。おばあさんの家の廊下には目だけをぎょろりと光らせた石の人間が並んでいました。お前もこうなるんだよ。醜い心の人間を集めて石の像にするのが、このおばあさんの楽しみなのです。インゲルに蛇やカエルが絡みついてきます。ですがそんなことも気にならないほど、インゲルはお腹が空いていました。なんとか足についているパンを取ろうと手を伸ばしますが、インゲルの体はもう石のように固く動かなくなっていました。地上ではインゲルの噂が広まっていました。きっと罰が当たったのさ。誰もがインゲルのことを悪く言っていました。ですがその中でたった一人、小さな女の子がインゲルのために泣いてくれました。インゲルがかわいそう。お願い、インゲルを助けてあげて。女の子の流した涙は沼に落ちて、やがてインゲルの体に染み込みました。すると石になっていたインゲルは一羽の小鳥になって地上に飛び立ちました。その小鳥はパンくずを見つけると、自分は一口で我慢して、あとは全部仲間に分けてやりました。その分けてやったパンくずが泥沼に投げたパンと同じ大きさになったとき、小鳥は白いカモメになりました。そしてカモメはキラキラと輝きながら大空へと羽ばたいていったのでした。
おしまい、おしまい。